で焚き火しながら朝食でも食べようかなと思ってます。まあ、朝食といってもカップラーメンでいいかなと思ってるんですけども、まあ、コーヒーぐらいはね、美味しいコーヒー入れて飲んでいきたいと思いますので、今日はね、この間納車したばかりの、ジムニーで、ちょっと行ってね、一人で朝食食べて帰ろうかなと思ってますので、ぜひよろしければ見てください。それと最後にですね、皆様への感謝の気持ちと、あと本当ささやかなんですけれども、ちょっとしたプレゼント企画用意してますので、どうぞ最後までご覧ください。
เ
はい、というわけで、登録してくださった方ありがとうございました。本当はね喋りたかったんですけども、ちょっと両サイドにキャンパーさん来てしまって、恥ずかしくてお話しすることができなかったので、ちょっと後からね声入れさせていただいてますけれども、今回、この100人突破を記念してですね、ちょっとキャンステを作らせていただきました。で100人ということで100枚作らせていただきましたので、これをですね登録していただいている方っていうのはなかなか判別難しいので、ぜひ欲しい方がいればですね、インスタグラムの方に登録していただいて、そちらから DM いただければ、無料で配送しますので、もし欲しい方がいればDM の方でご連絡をいただきたいと思います。でまたですね、キャンプ場とか、普段走っているところで私のダッチ版とか、ジムに見かけましたらですね、声かけていただければ、先着100人になってしまうんですけれども、無料でねその場で差し上げますので、ぜひ気兼ねなく声かけていただければなと思います。でこれからもですね、いろいろアウトドアチャンネルいろいろやっていきたいと思いますので、ご支援よろしくお願いいたします。それでは今日の動画は以上となります。ご視聴ありがとうございました。